イオンカンパニーで今日の動画は別のねストックたちをご紹介したいと思います。このねボックスは3段カラーボックスの中に入っているものなんですけど、こっちは美容系っていうよりは普段使うコロコロとかそういうね普段使いしやすいものが入っております。で最初は、コロコロですね。私髪の毛が抜けたりするので、それでねよくコロコロするので、それのストックとテーブルの上にももうすぐね今使ってるコロコロがなくなるので、それのストックがとりあえずねまたねストック買っておくんですけど、あっという間にねこういうコロコロってかけないときはかけないんですけど、狂ったようにかけるときはかけるので、あと車にも1個ねあのコロコロつけたので、それもこのでっかいタイプを買ったので、車でも使えるし家でも使えるので2本。次が次に使うシャンプーのストックで、最初が東デ購入品でもご紹介したかと思うんですけど、一髪の保湿、ケアシャンプーと一髪の濃密ダブル保湿ケアの一本一本が凛とした絹髪絵っていうやつと、あとはハーバルエッセンスの滑らかスムースシャンプーの椿オイルとピンクローズ配合のやつ、今使ってるやつがラックスのピンクなので、どっちかを使いたいと思います。一髪かな、次は一髪ハーバル入って、またなくなったら多分遠出購入品とかでご紹介するので、あとは今からご紹介するんですけど、ドラハードラッグとかでも売ってるし、パッケージ違うんですけどダイソーでも売ってる宇治抹茶入り深蒸し掛川緑茶のティーバッグが一つと、これとあとはカホリのほうじ茶、お茶はこんなもんかな。これが今はほうじ茶の方を飲んでるので、次多分もう一個ねこっち買ってあるんですけど、多分置いてありますどっかに。これとお茶と、さっきのお茶とかいろいろ飲むんですけど、これはトライアルカンパニーに売ってるやつですね。紙コップと今使ってる方の紙コップです。なくなったらさっきご紹介したやつを使います。あとはストックバッグ、いつだかのダイソーでもご紹介したと思うんですけど、料理とかでも使えるし、何か液体物を旅行とか行く時とかの液体物を入れたりしようかなと思って、多分料理用で買ったんですけど、唐揚げする時とかに買ったんですけど、サイズ的にはそんなに大きくない M サイズをね買いました。大して入らないんですけど、もうちょっとでっかいやつ買えばよかったかなと。ほとんど料理とかに使わないので、意外とね結構ね長持ちしてるんですけど、多分何かを作ろうと思って買ったパスタ、オーマイパスタのミニスパゲッティ 1.5
2.2mm 8分煮るやつと、あと多分いつだか買った、多分ちょうどこれ買った時って、あの YouTube で二重の絆創膏が流行ってる動画を見て、私もね絆創膏で癖付けしようと思ったんですけど、浮きっちょすぎて私には合わなかったので、糊のやつを使ってるんですけど、今日は1回しかまだやってないんですけど、まあこのあとはあの持ち運べる充電器の乾電池とかですかね。まあこんな感じで、まあ、3段ボックスの収納ケースをご紹介しました。ご視聴ありがとうございました。次の動画でまた会いましょう。バイバイ。